海岸が崖崩れによる安全のため公園を閉鎖しました。この前の台風でね、崖が崩れちゃったんでね。今、4時半過ぎですね。4時40分ほどね。無事進んだんだ。富士山が明るいね。雨はほとんどなし。明日の波はどうですかね、これは。